みなさん、こんばんは。ジェームシーシー所長のマヘイマです。今日もミャンマー語とミャンマーの文化を教えします。今日教えするミャンマー語のフレーズは、果物の中で何が一番好きですか果物。ミャンマー語では果物は、えっと、テティーティーティー。テティーテーマー、バー、アチャイソンレイ。テティーテーマー、バー、アチャイソンレイ。はい。 もう一つの言い方は、テティでマーーアティエチャイソンレテティでマーーアティエチャイソンレイ。ーアティアティでもいいし、テティでもいいです。テティというのは木のみということですね。アティアティも果物とかみですね。果物。 の中で一番好きなものは何ですかティティレマーパーアチャイソンレーティーレマーパーアチャイソンレーティーマスちなみに私はティティレマ、えーアチャイソンは、えー、じゃん、はいえっ、ー、とブドウですブドウねえっ、ー、とこれはシャイのマスカットですけれどもこれ大好きですティティレマーセビエティアチャイソンバー ディティレーマーザビエッティアチャイソンバーザビエッティね、皆さんはどのえー、と果物が好きですか何の果物が好きですかはいディティレーマーバーアチャイソンレー他にも好きなものはありますポ日本表面写真を見せますじゃーん柿です柿はミャンマー語ではテーディテーディ レディレイチャイテイレディレイチャイテイ牡も好きですはい、みなさんはティティレイマーバーアチャイソンレーよかったらコメント欄に書いてくださいティティレイマーバーアチャイソンレーティティレイマーセビエティアチャイソンバー例えば、えー、いちごが好きですだったらティティレイマーストーベリーアチャイソンバーね はい、よかったらコメントくださいね。アロンゴイチズテーー。チャンネル登録もお願いします。じゃーん